藤代真希です。昨日は危ないところよしてくれ。まさかあんたが藤代組の組長さんだとは。宇賀さんには聞いてますよ。話は分かった。その夏美って子さえ見つかれば問題ないんだな。私は別に砂組と深い関係になりたいわけじゃない。でも今までの関係を壊す気もないから、正直に話すことにするわ。おっさんよ、気の目食ってんじゃないか。出て行けよ、邪魔だから。とにかくこのままじゃ功たちは藤代組に殺される。井波のためにも守ってやりてんだ。構わないわ、夏美のためだったらたとえ組を潰したって。それでも組長ですか。お黙り。俺に復讐しようとしてるんだ。復讐？奴らが井波の知り合いなら俺のことを逆恨みしてもおかしくねえ。どうせ殺すつもりのくせに。お前騙されてんだ。黙りなさい。私も極道、けじめは自分でつけます。神林。